さっきね奥さんが買い物から帰ってきて朝採りトウモロコシ、これね焼いてきなさいって言われたもんですから、早速ね、今日の夕食用に焼いていきたいと思います。で使うのがねアルミホイルゴムかです。簡単です。アルミホイルにねくるんで焼くだけです。2回ぐらいね巻いといた方がいいと思うんですけど、焦げちゃうと美味しくないですからね。せっかくの朝採りをね美味しくいただこうと思います。アルミホイル便利ですよね。くるんで焼くだけですね。一回ね水洗いしてからねちょっと水分を含まして包んだ方が美味しく焼けますね。ちょっとね樹皮がありますからね、これでもうつけちゃいたいと思います。切れちゃった。絆創膏を巻いてきました。こういうことやってるとね絆創膏は必須ですね。ということで着火なんですけどもあれ一発ですね。はい。本当にね、白樺はよく燃えますね。本当に楽ちんですね。で、じゃあこの上にね、トウモロコシ朝採りね、乗せていきたいと思います。さっきアルミホイル巻いたやつね。火箸、これねいいんですよね。ファイヤーサイドが出してる火箸だと思います。非常に扱いやすいです。
なんかあっという間にできそうですね。いい感じですね。この甘いねトウモロコシ楽しみですね。やっぱねこれぐらいね沖になってね落ち着いた方がねいいんですよね。白樺はねすぐこういう感じになりますね。焦がすと嫌なんでそろそろ揚げていきたいと思います。2つね。ちょっと熱いんでね、このまま冷めるのを待ちたいと思います。このままね、蒸し焼きですね。早速冷めたと思うんで、ちょっと開封の儀に入りたいと思います。まだ熱い？まだ熱いよ、ちょっと。どうかな。恐る恐るね。まだ熱い。外側は真っ黒だからほい俺もこれ熱い？熱いで一番外側をまずめくってよし熱いで熱いからおいらパパ運んで、じゃあ開けよう。熱いで熱いね。ママどうかな。いい感じじゃない。いい感じ。こっちも開けてみましょう。ほら美味しそう。今のうちにどうぞ。いい匂い。すっごい甘い匂いする。焼き芋ぐらいいい匂い。バッチリだね。ほら焼き芋ぐらいいい匂い。ということで、大成功です。映ってっかな。すごい甘い匂いがしてます。これね、今日はどうしてバターある？夜ねみんなで食べたいと思います。どうしてまたお願いします。